双子ちゃんかわいい。バブーバブー。焼肉とは豪勢ですね。嘘だ、顔から胆の感が溢れ出てる。アイドルになれば受験勉強なんてしなくてよくて一石二鳥。Shut the L, incende o teu power.